後ろの席にはねパオとマリアが座ってます。この前の日曜日はパオね留守番だったんで、今日はなんとなくパオのためにビーチに行くっていう感じかな。ねえパオ。ウェイパオ。Wow, one puppy there. Coming.また喧嘩してるし。
ペーパーか。今日もナグタボーンビーチに来てます。ちょっと今うっすらと日が陰っていい感じですね。この前の日曜日になんだバルサあれ浮かべて4家族で遊んでて、それもすごく楽しかったけど、ここもねやっぱりいいですね。で日曜日はパオを、うちの愛犬パオをね連れて行けなかったんで、今日はパオのために来たみたいな感じもあるけど、まあでもうちだけでねこうゆっくり来てるのも悪くないです。あのバルサ浮かべてたビーチもね、あの4家族で遊んでたとこ、あそこも本当になんか島のね施設って感じで、ローカルビーチでものすごく良かったんですけれども、あのバルサ自体がすごく良かったんだな。ここもねもっとドローカルでなんかねこの砂浜、今日平日だから誰もいないけど、綺麗な砂浜があって、わあ日が照ってきた。海がねものすごい綺麗で、この僕の後ろにある向こうにあるのは南沙の海なんですね。南シナ海あんまり言いたくないな、西フィリピン海、西パラワン海の海ですね。ここやっぱりちょっとね水の質が違うかな、まあ、風向きによってねどっちもものすごく綺麗になる、透明度が良くなるんですけれども、そんな海ですここ。何とも言えないな、やっぱりここは僕がフィリピンでね一番好きなビーチなんです。ここでね海の中に立って岸の方を振り返ると、本当にこう白い砂浜があって、その向こうにねこのココナッツの林が広がってて、青い空とね白い雲が浮かんでて、うん、これだよなって感じのビーチです。若い頃にねいつかはなんだろう、ビーチでゆっくりとね日がない一日過ごしてなんて考えてたけど、なんかそれがここにはあります。街中の喧騒とはね全く無縁なんですよね。周りにいるのはね鶏が歩いてて、犬が歩いてて、地元の子供たちが走ってて、そのぐらいですね。あ、今あの洗濯物をね奥の方で干してるんだけど、それを犬が引っ張ってるけど、ああ怒られたなんかのどかな風景がね
本当にいいです、うん、ここはうちから、これ他の動画でも言ってましたけどね、今僕が住んでいるうちから、30分ちょっとで着くんですね。約27キロ、だからまあパッとね気楽に来れるっていう感じです。後ろねコテージのところでまたマリアが何だろう、セルフィーでなんか撮ってますね、ポーズして。まあ好きですね写真。いい海です。今あのバーベキュー、魚のバーベキューをマリアが頼んできたんで、結構なんかこんな大きい魚のバーベキュー頼んできたって言ってて、250ペソって言ってたけど、パオがね今走りたくてしょうがないんです。コテージにつながれてるんで、こんなところで今日もゆっくりしてます。それじゃあ皆さんこの辺で失礼します。注文してたね魚が焼けてきました。今日の昼食、パオ、カモン。他の犬が近寄ってきてるからね、警戒してるんだね。食べております。なかなかうまいこの魚。今はねここバーベキューで、あのポークバーベキューとかチキンとかね魚とかあるけれど、ほんの 3,4 年前まではそういう店ってほとんどなかったんですよ。サリサリみたいなのしかなくて、でもちろん携帯の電波も届かなくって、電気も来てないから冷たい飲み物もないってところだったんだけど、まあ今はね観光客が随分来るから便利になりました。で後ろでねパオが吠えてるのは、この魚の匂いを嗅ぎつけて他の犬が来るんで、オス犬が来るとね吠えてますね。メス犬の時は吠えないんだけどね、パオ君。こんな感じでね僕ら昼食、魚のバーベキューで、ね、楽しんでます。あ、うるさい、おいおい、うるさいよお前。パオも同じ魚とご飯をね食べてます。うん、残骸だけ。ティバーダドッグ、うん、うん。Oh, you finished. You finished it. Only bone and head, fish head. Coming, coming. Black and white. 警戒してるの？Okay, eat it. You can eat that. You already eat the ball a lot.Mm. Don't bark, don't bark.